ねえソン、本当にメビウスはみんなのためになってるのかな。メビウスは現実に居場所のない哀れな人々の最後の希望。我々は間違っていない。でも帰りたい人は返してあげた方がいいんじゃ。一度生じてしまった亀裂は大きな崩壊へとつながる。帰宅部のせいでメビウスに疑いを抱く者が増えれば、ここを維持することはできなくなってしまう。帰宅部のことは学士たちに任せて、ミウはみんなを慰めることだけを考えなさい。ねえちょっと、スイートピーや少年ドールまでやられたって本当なの？本当よ。まったく使えないわね。現実に戻るなんて冗談じゃないわ。ミュウ、ソン、この前言ったものは用意してくれた？ええ、帰宅部を捕まえるための餌ね。あ、おい、何なんだよお前ら。この男がそうなの？うん、琴乃って人の心を覗いた時に見えた男の人に間違いないよ。ひどいことはしないであげて。生ぬるいこと言ってんじゃないわよミュウ。あんたみんなを幸せにしたいんじゃないの？うん、そうだよ。そうなんだけど。ここがシーパライソの水族館ですか。現実じゃないとはいえ、なんだかワクワクしちゃいますね。うわ、すげえな。俺こういうとこ来たの初めてだよ。さっきのアトラクション見たか？乗ってみて。水族館、ショッピングモールにホテル、複合型遊園地ってやつか。やれやれ、こんだけ広いと。時間があれば順番に回ってのんびり遊んでいきたいですけど、今はそれどころじゃないですもんね。せっかく来たんだし絶叫マシンとか乗ろうよ。実況動画撮ろうよ。今度こそミュウに会えますかね。さあな。ただ今の俺たちにできるのは手に入れた情報を信じて進んでいくことだけだ。ま、見つからなかったら適当に観光しながら次の一手を考えたらいいんじゃないですか。随分と余裕だな。いずる先輩も慣れた方がいいですよ。帰宅部あんまりシリアスな空気長持ちしないんで。遊びに来たんじゃないんだってば。早くミュウを探しに行っちゃって。シーパライソ、もう来るつもりなかったんだけどな。それにしてもここでミュウがゲリラライブをするって話だよね。その割にこの静けさってことは、もしかしてもう終わっちゃった？ライブの後ならもう少し熱気の入ったファンがいてもおかしくないから、まだ始まってないって考えた方がしっくりくるわね。なるほど、確かにそうかも。おい、私？僕にもみんなのような力があるんだろう。いつ使えるようになるんだ？ユウの心が大きく揺らいだ時かな。普段心の奥底に押し込めてるものだから、強いきっかけが必要なんよ。
心の揺らぎ。そういうのとは無縁の人間に見えるな。ああ、確かに何考えてんのかよくわかんないですよね。ちょっと失礼だと思います。いや、その通りだ。僕には心なんてない。そういう条件があったのか。僕には無理な話だな。帰宅部についてくれば戦うための力が手に入ると思っていたが、無駄だったようだ。そんな。皆さん、デジヘッドが。ち、やっぱりここにも嫌がるか。峰沢君は後ろに下がってて。よし、行きますよ。することもできず、自ら現実に戻ることもできない。望みが叶うというこの世界の中でさえ、僕は他人に手を引いてもらわなければ道を進むことができないのか。イズル。よくわからないが、やってみよう。行けるか、イズル。当然。行くぞ。加減はしない。全力で行くぞ。アリア、どうだった？なるほど。これが戦うための力。カタルシスエフェクトか。イズルの心をかたどった。イズルだけの武器だよ。僕の心？先は悪かったな。
無縁だなんて言って。峰沢くんにもあるじゃない、心の揺らぎ。よかったですね。まるで心が動かない人なんていませんよ。もう悲しいことはないでください。準備は整ったって感じですか。それじゃあ改めてミュウの捜索に入りましょうか。探し出しちゃって。心ね、そんなものが僕にあるとは。どうでもいいことか。水槽だな。サメでも入ってんのか。この巨大水槽がこの水族館で一番の目玉らしいですよ。でも水が入ってませんね。今はお休みなんでしょうか。あ、水槽の中に人がいますよ。顔が。ええ、昔のね。でも、なんでこいつまでメビウスにいるの。水槽が熱すぎて、なんて言ってるのか聞こえませんね。ねえ、この人の足、鎖で動けないみたい。捕まっていると考えるのが普通だな。水槽に水が入ってきてます。おいだろ、早く助けてやんねえと溺れちまうぞ。あんた何やってんのよ、そんなとこで。うちの水族館の新しい展示物は気に入ってもらえたかしら。なんだお前。私は学士1 いいえ、全世界ナンバーワンの美女ミレイ。そこの髪の長い女、あの男に見覚えがあるんでしょう。そうみたいね。どうでもいいけど。どうでもいい。隠そうとしても無駄よ。彼氏に冷たすぎるんじゃない。琴の先輩、彼氏いたんですか。ああ、終わった。こんだけ綺麗でいないわけないじゃんか。そうですよね。ブスには貧相な男がお似合いよね。さあ、ひざまずきなさい。泣いて命乞いするといいわ。大事な彼氏が魚の餌になるのを見たくなかったらね。どうぞご自由に。え？それじゃ彼氏さんが。もう勘違いしないで。あんなの彼氏でも何でもないわ。部長、さっさとこの勘違い女を締め上げてミュウの居場所を聞き出しちゃって。ちょっと待ちなさいよブス。わざわざ気に入らない奴らに頼んでまでこの男を用意したのに話が違うじゃない。知らないわよこのドブス。ドブス。今私をドブスって言ったの。ドブスの上に耳まで悪いのね。それとも悪いのは頭の方かしら。聞こえなかったなら何度でも言ってあげるわ。このドブス、シャクレア号、深海魚女、横脚扁平足、入れ土、入れ花、垂れ尻、バッカルファットカットの全身細胞魚女。おーおー、
なんという軽眼、お嬢様の弱点を次々と的確に。あんた、お月の人？はい、現実世界からミレイお嬢様のお世話係としてお仕えしている歳三と申します。失礼ですが、あちらのお嬢様、人生経験がご豊富とお見受けいたします。あんたもそう思いますか？的確なご指摘、お見事です。しかし、的確ゆえにこのままでは済みますまい。もう許せない。こうなったら私とお前のどちらが美しいか勝負よ。歳三、準備なさい。直ちに。ちょっと何言ってるの？お黙り。お前が勝てば、あの貧相な彼氏は返してあげる。その代わり、私が勝てばお前たち全員デジヘッドになってもらうわよ。だから彼氏じゃないって言ってるでしょ。冗談じゃないわ。なんで私があんな奴を助けるためにそんなことしなくちゃいけないのよ。おい、困ってる奴を見捨てんのかよ。あいつこのままじゃ溺れちまうぞ。もう分かったわよ。で、何をすればいいの？ルールは歳三が説明するわ。せいぜいあがくことね。お前が負けて落ち込み泣きじゃくる姿が容易に想像できるけど。面倒なことしなくちゃいけないのよ。あのチャラい人、本当に琴乃先輩の彼氏なんですかね。なんだよ、ちょっと憧れてたのにな。そりゃあの見た目なら彼氏の一人や二人いるってば。現実見ろって。ケンスケ君、ひも手はひも手らしく、陰キャは陰キャらしく、身の程わきまえて生きてくしかないよ。どんまいどんまい。全然励まされないんですけど。まあ、男女関係のこじれなんてどこにでもある話だろ。あまり詮索するのは良くないですよね。でも琴乃先輩の相手としてはちょっと意外な感じがしないです？ああいうのがタイプなのかな。何してんの？置いていくわよ。早くあの女にミュウの居場所を聞き出さないといけないんだから。こわ。よくわからないが機嫌が悪いようだな。早く行こう。Thank you.
してアリア、あんなこと言うんだろう。これ、もしかして。私はしばらく隠れてるから、ミュウの話を聞いてあげて。お、よく会うね。君もお魚さんを見に来たの？もしかしてさっきの聞かれちゃったかな。実はすごく大切な人と喧嘩したんだ。結局仲直りできなくて、どうしたらよかったのか考えてたの。君だったら大切な人と喧嘩した時どうやって仲直りする？謝ることは大切だけど、私も向こうも自分がやってることが一番みんなのためになるって思ってるんだ。だから謝ったからって仲直りできないんじゃないかな。私今度会えたらもっとしっかり話してみるね。私たちが喧嘩した頃からミュウってば私のことを避けるようになったんだよ。今の残滓の話だと、ミュウも初めは仲直りしようとしてくれてたみたいだし。